なかなか家族も受け入れてもらえない、家族でさえ受け入れてもらえないという状況があります。で、これは別に家族を責めているわけではなくて、むしろその家族というのは、この戦犯たちの話とか、戦犯たちの取り組みをきちんと向き合ってこなかった、評価こなかった、日本の社会全体の問題でもあるのではないかなというふうに思っています。ですから、という意味で、これは克服っていうのは、もう社会を変えていくということになりますから、非常に簡単なことではないわけですね。ですから、その状況を変えていくためにですね、まずその家族でさえ受け入れがたい現実というものを、どのように日本社会にしていくのかというような、ことをですね、ささやかな取り組みになりますが、ずっとやってきたというふうにも言えます。それから中国では問題がないかというふうに言われてきました、こういう研究をするのは。もちろん研究することは問題ないんですが、研究がきちんと評価されないというかですね、理解されないという点では、中国でも共通しているところがあります。研究者がほとんどいません。東京裁判や国民政府さんも研究者はいますが、新中国の研究者の裁判がほとんどいませんね、遅れています。で、洗脳されてるっていうようなことではよく言います。戦争の反省するのは洗脳されてるからだ。中国でさすがに洗脳とまでは言わなくても、だけど共産党に忖度して、共産党の言いなりになったというように考えている中国の研究者は結構います。ですから、研究しにくいということで研究しないのかもしれません。あるいは中国は道徳的な、なんていうか、儒教的な精神があるので、戦犯をに優しく、戦犯にきちんと扱ったので日本人が変わった。そういう説明の仕方をする人も多いわけです。それだけではですね、あれほどひどいことをしたのに自分に全く罪の意識がなかった。それが変わったというのはちょっと説明できないことですね。で、そういう意味で、彼らがどのようにして変わっていったのか、その意味はどういうことなのかということの研究っていうのは、実は中国でもあまり進んでいなくてですね、あるいは、中国には戦犯たちを管理、教育する人もいました。管理、教育、普遍だったと思うんです。もう殺したいような相手ですね、殺したいような相手を、大事に扱って、反省させるように丁寧に関わっていく、これ、すごい葛藤、苦しさがあるはずです。こういう人たちの思いに迫ることができるのは、やっぱり中国の人たちだと思う。中国の研究者、中国の市民だと思いますが、それも行われていません。ですから、まだまだですね、中国の方でも進んでいないという現実というのがありますので、それも一つの困難というふうに言えるかもしれません。以上になります。大丈夫でしょうか。先生、ありがとうございます。先ほど、留学生の方にも、留学生の方にも挙手の、方がいました。京都大学罗亚妮同学、请你提问。60人の方がいらっしゃるんですね。すごいです。そうですね、今は62人みたいです。はい、聞こえますか？聞こえます。はい、どうぞ。さあ、先生、ご講演いただき本当にありがとうございます。いえいえ。今日は先生は中国がどのように150年間続いて全世界に閉鎖されている状況に平和的に発展することについていろいろお話しました。特に日中戦争時期から2000年代まで一連の事例を挙げて中国共産党の平和主義を解釈していました。中国共産党は力によって現状を破るではなく、原則なく融和することでもないです。自ら特色の持久戦に基づいて第三種のアプローチを開きます。その中、私個人的に一番印象が深いところは、石田先生が話した戦犯への反戦運動です。極東国際軍事裁判は言うまでも有名ですが、東京裁判の後、すべての戦犯は罪を認めず、反省しないことは世間に広く知られます。それに対して、新中国は6年間をかけて、人道的に戦犯たちを